そうですね、今日はあの画期的に皆様のご声によりまして足野町からできるということがなってますんでね、一つそれじゃあですね、ここでですね、私もこの場を借りまして足野町民歌をですね、もう本当に思いっきり歌ってみたいと思いますんでね、会場の皆さん、そして、ですね、またテレビ見てる人はあんまりね、テレビ見ながら帰ってくるぐらいね、やってられないんじゃないかなと思うんですがね、一つ盛大にやってみたいと思いますんで、それじゃあ早速今日私のバックコーラスをやっていただく方々、お呼びしたいと思ったりなんかするわけですがね、まずは私の親友であります鈴木幸宏君、まず彼に登場していただきたい。幸宏ちょっと来てください。まず幸宏君が来ました。そして次阿部澄夫君、一つ盛大にお願いします。それと佐藤浩一君、シュガシと呼ばれてますが、シュガシ一発よろしく。あれ拍手少ないな会場な。でもいいけどな。あ、すいません、わざわざで、まあ本来ならここで歌うはずなんですが、ここで特別ゲストを一つ大きく参加してみたいと思ったりなんかするわけでありますが、足野町長であります小林幸三さん、よろしくお願いします。町長が直々にちょっと歌ってみようというんで、どうもご無沙汰しております。町長、一つこれ全国なんで、皆様にちょっとご挨拶などを一つ短くでいいんですよね。はい、よろしくお願いします。私、松山千春君の、ふるさとの北海道足野町の町長の、小林でございます。はい、全国のファンの皆様には、千春君に対しまして熱烈なご声援をいただいておりまして、誠に、ありがとうございます。私どもの町は日本一広いことを自慢にしておりますが、最近は千春君の活動もこれ日本一だということで町民の皆様と話をしておるようなわけでございます。そしてまた特に私感激しておりますのは、千春君がもう全国の、会場におきまして私の町の町民歌を本当に歌ってくれておる、本当に心からの実は、感激でございます。本当に、親孝行で、ふるさとをこよなく愛する千春君に対しまして今後一層の応援をお願いいたします。どうもちょっとありがとうございます。なかなか素晴らしい。長女短かったですね今回ね。そうですか。意外に本当に長女の場合はですね、挨拶がいろいろあちこちで やられたりなんかするわけですが、今日は非常に簡潔にできたりなんかするわけです。それでは長女、はい、力いっぱいですね、はい、足野町民会、幸宏大丈夫か。大丈夫。お前歯抜けてるけどよ、テレビ映るんだぞ。大丈夫。ガム突っ込まなくていいかそこに。入ってる。あ、入ってるか。大丈夫か。あいつガム突っ込んでたりなんかしますんで。言わないで。それじゃあ足野開拓、足野町民会ですね、一つ開拓の、分かったか。分かった。声出さなくていいか、うん、大丈夫か。開拓の一つ行きたいと思います。3、はい。開拓の清き歴史をみずみずしく恩に継ぎて、阿蘇の阿蘇の燃え上がる若き力よ、阿蘇霊のあかんはるかに、勤労の勤労の汗は輝く。どうもご清聴ありがとうございました。どうも町長、そして幸宏たち、ごめんね、わざわざこんな夜遅く出てきてもらってね、本当にどうもありがとうございました。